ても楽しかった。はしゃいでしまって大人げなかったですよね。忘れてください。小さい頃は水が怖くて、友達と川へ行っても尻込みしていました。その私が水遊びなんて、なんだか不思議な心地。あの頃の私が今の私を見たらなんて言うでしょう。昔は26歳の女性はみんな大人で自由な存在だと思っていました。でもいざ自分が大人になったら、予想とは違って、周りを気にして戸惑ったり傷ついたりすることも多くて、人は傷ついた分だけ強くなれると言いますが、私は誰でもそうとは思いません。一人で強くなれる人は元から強いんです。私は強くなくて、前を見て歩くことすらままならなくて、でもあの流れを見ていると大丈夫に思えます。過去は水に流して新しい私になれる。そのはしゃいでしまったことも水に流して、これから新しい私の歌を届けたいと思います。清らかなせせらぎのような澄んだ歌を。